工作機械って何？工作機械とは、機械工作や加工作業を行うための機械のことを指します。工作機械は、金属加工や木材加工、プラスチック加工など、様々な材料の切削や成形を行うために使用されます。例えば、旋盤、フライス板、ボール板、プレス機などが一般的な工作機械の種類です。これらの機械は、数値制御、NC、コンピュータ数値制御、DNC、技術を利用する